こんにちは。日本学術書道会の田村喜山です。今日も担当者の茶掛けの前後辞典から前後を選び、その解説簿を読んでから後でその前後を半紙に筆で書いています。今日の言葉は紅葉秋風に舞うです。紅葉が吹く秋風に散りながら舞っている行く秋の風情を言います。テーマから紅葉秋風に舞うを書いています。最後までご覧いただきありがとうございました。